大分市の複合公共施設で NPO 法人の職員を刃物で脅したとして銃刀法違反などの罪に問われていた男に執行猶予付きの有罪判決が言い渡されました。判決を受けたのは住所不定の無職新井正弘被告です。新井被告は今年2月、大分市の荷上リンクスクエアに入居する NPO 法人の事務所で包丁を職員2人に突きつけて脅したとして暴力行為等処罰法と銃刀法違反の罪に問われていました。今日の判決公判で大分地裁は、飲酒した上での衝動的な犯行だったが罪を認め反省の態度を示しているとして懲役1年執行猶予4年の有罪判決を言い渡しました。被告は控訴しない方針です。